大魔から DJ おじさんのインテリアコーディネーター二次試験合格サポート講座、第2回目色鉛筆の選定について、説明いたします。私ラクトレ建築資格クール金森です。はい、1番目、ちょっとショッキングな、テーマが並んでますが、色鉛筆の選定が合否を左右するということで、最近の取材傾向は着彩重視の流れになっております。こちらにあるちょっとマインドマップをちょっと見て、いただきたいと思います。まず2018年に、持ち込める色鉛筆の本数が12本から18本へ、増えました。で、こういう試験の、持ち込みの色鉛筆が変わったということは、その後試験はどう変わったかということなのですが、こちらに過去5年分の、着彩に関わるものをちょっとまとめました。着彩に関しましては、従来は平面図がほとんど要求されるという形でしたが、2019年は藍染め図、そして、2020年はパース図に、着彩が求められております。ということで、試験の出題傾向がかなり変わってきております。で、図法の表示範囲ということで、こちらちょっと見てください。従来は平面図に着彩をしてましたよということで、床とか家具の着彩に終始してたということですね。ところが、18本に増えた以降は藍染め図とかパース図に着彩を、要求しております。ということはどういうことかということなのですが、できるだけ空間全体が、表現できるものに、着彩を要求するというような、流れが見て取れると思います。もう一つの観点でちょっと IC の試験制度の流れということで、4、5年前までは、コーディネーターの受験者の減少傾向がありまして、一次試験とか二次試験を、科目数を減らしたり、二次試験では論文とプレゼンの試験時間の統合ということで負荷を減らすような、流れがありました。ところが最近の傾向をちょっと見てみますと、コーディネーターの質の確保ということに重きを置いているのではないかというような、感じがいたします。ということで、コーディネーターの資格の本質といいますか、カラーコーディネート力を見極めるというような、流れになってきているのかなと思います。ということで、着彩というものを非常に重視してきているのではなかろうかというふうに思います。では、私たち受験生はどうすればいいのかということで、結論ですね。対応策。まずは、色鉛筆の選定。これが非常に重要ということになります。試験は試験が始まってから試験が始まっているのではなくて、もうすでに色鉛筆の選定を間違う、もしくは真剣にやらないと、どれだけセンスが良くても合格はちょっと難しいのかなというような感じになっております。もう一つの対策は、立体形図法の強化ということで、藍染め図とかパースの出題確率が、非常
高くなってきております。以前では3年に1回程度だったのですが、最近は、毎年出ることもあるのかなというような感じになってきております。次3番目、インテリアカラースタイルの、勉強が、必要ということで、従来は着彩においては特に、指示がないということで、受験生の好みで塗ればよかったというような、スタイルの次第でしたが、そろそろ今年あたりから、ナチュラル系のもので塗りなさいとかいうようなある程度指定がある方向のものも出題されるかもしれません。それはまだ分かりませんが、ということで、着彩というものは非常に、重要であるということが言えるかと思います。はい、以上です。はい、次2番目、見た目が全てということで、着彩で合否が決まるかもしれないということを言いましたが、では着彩力を強化しなければなりませんが、着彩力って何ということなんですが、ちょっとこちらの方に書きましたが、私がちょっと思うことをちょっと述べさせていただきますと、まず着彩力というのは、まず色鉛筆の選定力、18本の色鉛筆をどう選んで持ち込むかということが1番目、それからカラーコーディネート力ということで、どういう色をどう塗るかというような、カラーコーディネートの知識の力が2番目です。それから表現技法力といいますか、塗るテクニックといいますかね、そういうものも、着彩力 の中に入るかと思います。で、これらのものをちょっと見てみますと、まず表現力の方なんですが、現在の試験時間では時間が短いので、テクニック を、出す時間がないということで、これに関してはあまり相差がつくものではないのかなと思います。家具からはみ出したり、乱雑なものは当然持ってのほかですが、丁寧に、塗ってやればそう、表現力ということで差がつかないというふうに思います。カラーコーディネート力に関しましても、今まではインテリアスタイル等の指定がないので、この辺の知識の差もあんまり、出ないということになるかと思います。ということで最後、やっぱり色鉛筆の選定力が、ここが一番、重要かなというふうに、思っております。以上です。はい、3番目、皆さんは、ここが一番知りたいというところだと思います。では実際に18本の色鉛筆はどう選ぶかということなんですが、実はいろいろ、私なりに書こうかなと思ってはいたんですが、実はインテリア産業協会のホームページに色鉛筆の選定方針が詳しく、具体的に載っております。写真付きで、ということで、こちらの方を見ていただければ、かなり詳しく載っておりますので、私がとにかく喋、る必要もないのかなというふうに思っております。しかしホームページの方に、このページにたどり着くのがちょっと難しいということで、こちらの方に具体的に探し方を載せておきました。まずトップページから入りますが、トップページの中の資格の方へということで、受験生の方へじゃなくて、入り口がちょっと有資格者
のとこに、ありますので、ちょっと受験される方はたどり着きにくいということになりますよね。で、ここをクリックしますと、資格者のページの方に飛びまして、その中のプレゼンテーション基礎講座というような写真があります。ここをクリックします。そうすると下の方に、プレゼンテーション基礎講座ということで、いくつか、ページがありまして、で、第1回目の講座ですね、18色を選択するということで、こちらの方に、ダウンロードのボタンがありますので、これを押していただければ PDF がダウンロードできます。ということで、こちらのホームページの方の、色鉛筆の選定を参考にされて、色鉛筆を選ばれるのがいいのかなと思います。以上です。続きまして、ラクトレの色鉛筆セットのご紹介です。先ほどのページでは、インテリア産業協会のホームページで色鉛筆の選定について、載ってますよというお話はしました。しかし実際、色鉛筆を18本選定するって結構大変です。で、色鉛筆というものは、削らないと本当の色は分かりません。ということで、文房具店で断面のを見ながら色を選ぶというのはなかなか、困難です。まあ、それと結構大きな文房具店に行かないと色鉛筆が置いてないという現実もあります。まあ、それと、受験生は非常に忙しいと言いますか、早く、二次対策を始めなければならないのに、色鉛筆の選定で手間取るのもどうかなと思います。ということで、ラクトレにお任せいただければと思います。12年間の指導のノウハウで厳選した色鉛筆をお届けしますということです。ですから、お急ぎの方は、こちらの色鉛筆を、ご購入いただければ時間が、稼げますよということです。で、こちらが色鉛筆セットの外観です。一応プラスチックの透明な、ケースに入っております。で、色鉛筆って結構丸い形をしているので、試験会場では机の上ではコロコロ転がります。ということで、使うものをこちらの蓋の方に、選び出してやるというのがいいのかなと思います。それとですね、こういう着彩色鉛筆の塗る場所の一覧表が、ついておりますので、ここに塗る場所が記載されたあの色鉛筆を塗っていただければ、それなりの着彩に仕上がるという形になっております。はい、購入は後ほど説明しますが、ラクトレのネットショップからご購入いただければと思います。以上です。続きまして、着彩の指導動画のご紹介をいたします。前のページで、色鉛筆セットのご紹介はしましたが、色鉛筆は購入したは良いのですが、やはり実際に着彩をするとなると、なかなか難しいというのが現実かなと思います。そこで、ラクトレでは、着彩指導動画というものを販売しております。で、こちらがそのサンプルです。QR コードで読み取る式の、指導動画ということになっておりまして、
平面図の塗り方、アイソメ図の塗り方、各インテリアスタイル別の、着彩例が、の動画が記載されております。こちらはナチュラルのインテリアスタイルの、着彩例です。でこのように先ほどの色鉛筆セットの品番が全部、記載されておりますので、まあ機械的にこれを覚えて塗ればそれなりのものが出来上がるという形になっております。ということで、ラクトレのネットショップの方で、発売中ということで、ご検討よろしくお願いいたします。では最後に、ラクトレ建築資格スクールの、ホームページのネットショップのご紹介です。ラクトレ建築資格スクールのホームページを検索してもらいまして、トップ画面の下の部分にこのような、ラクトレネットショップというボタンがありますので、そちらをクリックしてもらいまして、そうすると今回ご紹介した色鉛筆セットとか、着彩指導動画とか50分の1の縮尺三角定規等を販売しております。ということで、ご購入の検討よろしくお願いいたします。以上です。